猿さん発言はダメだったみたい。産経新聞2023年3月31日小西の憲法審筆頭幹事更迭立憲国会戦術にダメージ。筆頭幹事やっててね、何よわからんけど、記事によりますと立憲民主の代表の泉野健太は31日の記者会見で、参院憲法審議会の在り方をめぐり毎週開催は猿がやることなどと発言した立憲の参院議員小西野博之について、参院憲法審の野党筆頭幹事から解任すると明らかにした。泉は事実上の更迭だと述べて陳謝した。せいせい泉さんって一番最初陳さんの秘書、福山の哲郎の秘書を務めとったな。小西は自身の猿発言などを報じた報道機関に対し政治的圧力と受け取れる言動を繰り返しており、泉は対応を考えていくとの考えも示した。泉は会見で、猿といった発言はまかりならん、自制心をなくして他者を攻撃するばかりになってはいけないと指摘し、小西を厳重注意したことも明らかにした。小西の方が3つ年上やんな。年功序列が関係ないってええね。党として謝罪する発言は党の見解と異なり看過できないとも強調した。看過できない、見逃すこと、見過ごすことはできないという意味。ただ他党からは31日も小西に対して厳しい声が相次いだ。自民の参院幹事長の世耕の広重は会見で、猿との表現は論外だと非難した。公明の代表の山口は小西の発言について真意が全く理解できない、極めて不適切だと指摘。同時に発言を撤回し謝罪したとはいえ、やはり心根を改めてほしいとも語った。もう無理やって、50年来てねんで、51年やけど。統一地方を選ぶやつの応援演説のために訪れた埼玉県上尾市内で記者団の取材に答えた。日本国内私たちには表現の自由、言論の自由与えられてんねんな。だから何を言ってもいいって私は常に思ってるんですけど、浅はかすぎるやろって思って笑って見てるんですけど、立憲民主&国民民主はあの悪夢のいやいや現実地獄やったでの民主政権の民主の連中なので論外なんやけど、民主系って社会の窓主義インターナショナル系やと思って見てるとしっくりいって、小西らには憲法を改正させない、させてはいけないという指令が下ってのんちゃうかな。私たちが見せられてるものって政治的なことで、おそうめん劇場の寸劇と思って見てると楽しいですよ。私は戦時中までに出版された先人の書を紐解いて歴史の真実ゴソゴソして Amazon Kindle 電子書籍で出版してきたんですね。それをやりたくなったのは、社会統計の実にお偉い肩書き立派な素晴らしいとされる先生とお仕事をさせていただいて光栄な機会に恵まれてんけど、全くリスペクトできないし、政治学者ってこの程度でなれんの、てか社会党ってなんな。その時の責任者の方が定年後にトモさんの党員として生きる宣言をした。トモさんは共産のことなんですけど、あれ社会党信奉者ちゃうかったって思ってたんですけど、社会党は社会の窓主義インターナショナルという実に恐ろしい国際組織に加盟する厄介な連中やったんですね。でもともとトモさんと同じ組織やったんですよ。トモさんは共産のことで、コミテル国際共産党第三インターナショナルの支部なんですね。日本のトモさんの党はコミテル日本支部として誕生しました。コミテルの正式名称はコミンのテルンなんですけど、余計なのを挟んでおりますが、コミンのテルンができたのはプッチンプリみたいな名前の方がトップを務めているロシロシで大きな核の目が起こりましたよね。ロシロシ核の目、あれが成功してレニンのおっさんが、レニン、マルクスをレニン主義誉れって伸ばす、あれが第2インターナショナルから第3インターナショナルコミテル国際共産党に独立させたんですね。そこに行かなかった連中が社会の窓主義インターナショナルに行きましたって考えたらいいんですよ。で、社会の窓主義インターナショナルは資本主義国における嫌がらせ団体。我が国日本は資本主義国、日米同盟があるからなんとかなっている国なんですけど、資本社会ともさん、3つの主義は世界を牛耳る大きな勢力の大元が作ったもので、揉めさせるために作りました。揉めさせるためにも活用しているっていう言い方の方がいいのかな。資本だけが自由に楽しく生きられる社会ともさんは必ず辛い思い、痛い思いをさせられる。指令によって動かないといけなくなってしまう。ちなみにコミッテルはもう消滅したことになってるんですけど、コミッテルには指導団体なるものがございまして、そこはまだ健在あるんですね。そこのこと私は自由なおそうめん屋って呼んでるんですけど、自由フリーおそうめんメイソン。おそうめん屋さんのお眼鏡にかなった人しか大統領になれない国が、お米の国って書くところ、今現在でんでんじいさんがやってるところなんですね。
この世の中常にどこかが揉めてないといけないようにされていて、恐れ劇場の寸劇見せられてるんですよ。とても恐ろしい計画がございまして、国民が選んだという形を取らせて、まず資本を潰させて社会の魔女主義の世界にして、後に友さんにしていくっていうのがあるんですね。世界を一つにワンワールドにしたい、後に友さん共産のことなんですけど、資本の限界が言ってマルクス経済学言うてるんでしょ。ある目立つ職業をなさってる方で、新しくできたロゴに666が反対に入ってるんちゃうのって言われてたオレンジ色が目印ようなところを応援なさってて、本来避けてたんですけど、ある知り合いがあるところに出てきて、えっって思って、これは日本の神様私に見ろって言うてねえなっていう勝手な解釈して見たんですね。資本主義を潰さなあかんって昔かったんですよ。引き寄せの法則かとか思いながら見てたんですね。やっぱね、知らず知らずのうちに資本主義はあかんって刷り込まれてて、社会の魔女主義の世界に突入させようと頑張ってる言動をしていた。それがいいことやと思い込んでんのかもしれんけど、めっちゃ厄介なやつやんって観察しましたよ。有名著名人と仲良くなりたい願望が全くなくて、ある時からお歌の発表会や演劇とかも行きたくなくて、そんな中歌舞伎見に行った時はただやったから行ってんけど、感動したわ。これみんな遅いねんな、すごいな、伝統芸やなって。楽屋に打ち合わせには行ったことあんねんけど、見たことなくて、すげえなって思いました。話それましたけど、とあることで3年前か4年前にその方とお知り合いになるチャンスはあったんですけど、そんなに時間使うのもったいないっていう気持ちから、23歳の時からお知り合いの方に、いや興味ないわごめんって言って避けてた人やねんけど、23歳の時からの知り合いの方がある動画に出てきて、え何って思って見たんですよ。資本主義がもうあかんねん、潰さなあかんねんって抜かしてはって、うわ日本の神様これを見せたかったんやなって思いました。インターネット SNS では、日本人であるならば保守でないといけないという洗脳が繰り返し行われてきたんですけど、私は保守って言うてる連中って気な臭いなと思って敬遠してたんですね。保守は極左かカルトやんかと思ってたんですよ。蓮舫原口、後ろから前原、立憲民主を作った角丸枝の今の代表の泉野健太、玉木の雄一郎、物尾さんもいたな、細野豪志、しれっと自民に入った長島、小沢訪中団やった長尾野隆とか、頑張ろう日本国民協議会に出入りしてたんよ。マルクス主義青年同盟の更新で思想が新保守主義やったんですね。マルセイド時代の今朝は東思想とは正反対のものやでを明確にした頑張ろう日本やねんけど、新保守やで。もうダメじゃん。日本の保守論客って、お隣の国の収納協メディアで活躍できる人たちだらけ。あと、お幸せ&天理。後ろで糸引いてんのってモルモンちゃうのって思って見てんねんけど、モルモンが経営している、今は違う名前になってんねんけど、モルモン今日がヤング大学やってて、7つの習慣言って自己啓発の本出してるおっさんがそこの人やねんけど、ホームページ見るとお染め屋さんの会員も意見でってわざわざ書いてはるし、とにかく私の動画は惨憺たる視聴回数ですけど、毎日やり続けてるのは、我が国日本は資本主義国で日米同盟があるからなんとかなっている、この世の中おそうめん劇場、一人でも多くの人というよりも日本国民全員がそのことを知るべき、知らないといけないからなんですよ。